栗原さん、こんにちは。こんにちは。今日はですね、株式会社栗原精機の、栗原さんに今回の、ね、製品をご紹介いただきたいと思って、はい、ちょっとこの場を設けていただいたんですけど急にありがとうございます。あ、いえ、こちらこそありがとうございますということで、まあ、早速なんですけど、まあ、こちらの製品なんですけど、はい、まあ、これのですね、ご紹介を、はい、まあ、していただきたいんですけど、まあ、僕たちあのキャンプやってるこうユーザーとしては、はい、まあ、日頃あのものづくりをされているメーカーさんとか、あとこういうあの職人さんとか、まあ、そういう方のですね、あのどういうこうものを作りの、まあ、姿勢であったりとか考えでこういう製品が出来上がってるのかっていうのはすごくあの興味のあるところだし、それを知ることでやっぱ使い手としてもやっぱり愛着湧いたりとか、まあ、使い方もやっぱり変わってくると思うんですよね、はい、そういうのをお伺いできればと思って、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日ご紹介させていただくのがゼロポット38っていう商品になります、はい。まあ、簡単に言うと、多機能な、LED ランタンのスタンドですね。あ、はい。まあ、昨今こう小型の LED ランタン皆さんキャンプで使われると思うんですけども、はい、まあ、それを卓上ランタンとして便利に使うためのスタンドですね。うーん、そうなんですね、はい。まあ、これ見てこういう使い方をすればいいっていう、はい、そうですね、これは今三脚の状態で使っていて、はい、で収納時はこの状態。あ、はい、コンパクトですね。そうですね、なるべく持ち運びの時はコンパクトで、はい、ゴールゼロとサイズほとんど一緒なので。あ、確かにそうですね、はい、一緒にしまうこともしやすいような形状とサイズ感を意識して作ってます。はいはい、まあ、これを展開すると三脚になるんですけども、ここにあの3本シャフトが入って、はい、このシャフトを外してこの反対側にねじ込んで、はい、それを3本入れてあげると同じこの三脚の状態。おー、同じ形になったんですね、はい、これでこれでなります。で、これまあさっき多機能って申し上げたんですけど、はいはい、まあ、その多機能たるゆえんがこれをひっくり返してもらって、はい、ここにクランプがついてるんですよ。あ、はいはいはい。で、テーブルに挟むことでできるんですけども、あ、はい、このテーブルに挟んでいくんですよ。で、挟んであげて、はい、で、この足がつながりますので。あ、さらにそこにつながるんですね、はい、そうなんです、ね、真ん中にも、はい、真ん中にもつきます、はい、で、これでテーブルにクランプしてあげて、で、ここにさっき両ネジをつけると、ここにもランタンが、はい、あ、高い位置にできるってことなんですね、はい、そうです。三脚が安定しないときは、はい、クランプで使っていただくと。あ、はい、本当に多機能ですね。そうですね、それが、まあ、さっきの収納の状態で持ち運べるっていうところが、はい、このゼロポットの一番の特徴です。やっぱこう長い棒をそのまま持っていくんじゃなくて、はい、あのサイズにまとまるっていうところで、はい、まあ、バックパックの中に、はいはい、別にこう入れといても邪魔にならないし。うん、確かに登山とかでこういうものを持っていくっていうのは躊躇したりとかするけど、はい、まあ、コンパクトで、はい、しかもこの重量ってどのぐらいなんですか？ 138g です。 138g なんですか、はい、それだったらまあバックパックに入れてそのぐらいだったら持っていこうかなっていう、はい、ありますよね。なんでそれを実現するために材料をジュラルミンっていう、はい、聞いたことあります。聞いたことあります、はい、まあ、航空機とかにも使われる、はい、軽いんですけども非常にこう丈夫な材質で、はい、まあ、それを使うことによって、まあ、長く使える丈夫なものでありながら、はい、軽量な、あ、こういう細いあの棒でもかなりこう強度があるということなんですか？そうです、強度あります。でもこれのオプションで、はい、さっきの クランプの状態の時に、はい、その
ランタンを、まあはい、さっきはネジで取り付けを、これでまあこうつけるのが、はい、通常なんですけど、はい、やっぱ引っ掛けたりしたいじゃないですか。あ、はい、そうですね。で引っ掛けたい人のためにこれ、まあ、別売りの足のフックっていうんですね、はい、これ中にフックが、おお、あの細い中にこのフックが入るんですか、はい、すごい、この中に入ってる、へえ、これはなんか見たことないですね。結構ほんと細かい仕事が詰まってる製品ですね。クランプした状態で、はい、でどうしてもネジだとこうぐるって回したところが止まっちゃうところになるんですけど、はい、好きな位置でやっぱ止めたいじゃないですか、はい、なので好きな位置に向けたらここについてるカラーっていう部品があるんですけど、これをぐるぐると逆に回すとそれで固定されて、へー、これで引っ掛けて使うことができる、好きな向きで。確かにこうねじ込んだらもうそこの角度で固定ではなくて調整ができるんですね、はい、そうです、この調整しろがついてるだけですごいな、好きな位置で止めることができる、すごいですね、はい、こういうの初めて見た。でしかもまあこのフック持ち運びするのに、はい、この足を1本抜いていただいて、はい、入れていただくと、まあ、この状態で持ち運びが、あ、1本そちらに差し替えることで、そういうバリエーションができるんですね。そうなんです。普通に足としても使えるんですか。使えます。これあの三脚の足にも、おー、すごい、なります。長さ揃ってるみたいな。いや、これはすごいな。あ、ね、すごい細かい製品ではあるんですけども、はい、この細い中にギミック詰め込んでるので、やっぱこう緻密なの好きな方には非常に気に入って使っていただけます。そうですね。この形とかこのメカっぽいところがいいですね。そうですね。やっぱこう機械いじったりとかさ、はい、ガチャガチャいじるのってあの男の人好きじゃないですか。そうですね、好きですね。はい、はい、そういう方に気に入っていただくことが多い製品です。すごいな、はい、ちなみにこれ作り方ってこう、はい、どういう風に作ってるんですか。はい、これはジュラルミンっていう材質の丸い長い棒があるんですね、はい、でその長い棒に刃物を当てて、はい、この形を削って作り出していくんです。あ、じゃあこういう太いというか、はい、そうです、まあ、太い材料、ね、材料から削り出してる、はい、それはでも大変そうですね。それがまああの僕の祖父が立ち上げた、はい、会社がその切削加工の工場を営んでいて、それが、まあ、創業50年なんですけど、はいはい、50年間この塊を削る仕事をやってます。その道のもう本当プロっていうか、まあ、もうそれをもうやってる会社ってことなんですね。はい、もともとはこういういわゆる一般の方が使う製品っていうよりはあの医療機器の中に入ってるちっちゃいネジとか、はいはい、あとカメラの中に入ってる部品とか、こういう目には触れないような部品ばっかり作ってるんですね。すごい小さい部品とか、ね、はい、いわゆる精密な部品。そうですよ、カメラの中に入ってるものとかってかなり精密なものですもんね。そういうのがずっとメインでやってきた仕事だったんですけども、20年ぐらい前からあのラジコンカーってあるじゃないですか、はい、そのラジコンカーのカスタム部品をやり始めて、はい、でそのラジコンカーのカスタム部品っていうのは、まあ、最終的に一般の人が使うものなので、はい、今までの工業製品とは違う分野が求められて、はい、それが手触り、質感、はい、あとは見た目のかっこよさ、はい、そういうのって工業部品には一切求められないと思うので、確かにこう、は
通は目に触れないようなところであったりとか、はい、まあ、そういういっぱいユーザーみたいなところには手に触れないものであったけど、はい、まあ、今回はそうではない。そうなんですね。でその20年以上前に培ってきたラジコンカーとかに求められている技術の部分と美しさです、はいはい、とその工業製品で培ってきた精度と、うん、サンパチエクスローラーの宮崎さんと出会ったことによって、はい、その技術も融合させてできた製品が、はい、まあ、このゼロポット。おー、そうなんですね、はい。じゃあデザインをされてるのはどの方ですか？なんでデザインはサンパチエクスプローラーの宮崎さん。あー、そうなんですね。でそれを、うん、あの弊社が作るために、はい、まあ、例えばこの全体の絵があったら、じゃあこの部品とこの部品とこの部品とっていうことで、はい、その部品化弊社の方で、それぞれの部品図にして、うん、でそれを弊社で削って、まあ、皆さんに見てもらって、じゃあこここうしようって修正してみたいなので製品を一緒に作り上げて。ああ、はい、そうなんですね。お互いがなければこの製品っていうのは出来上がらなかったってことですよね、はい、そうですね。正直僕宮崎さんと出会うまでキャンプしたことなかったので。そうなんですね、はい、まあ発想はやっぱ出てこないですけど、あ、はいはいはい、まあ、宮崎さんも作ってくれるところとの出会いがなければ、はい、頭の中にあるものがアウトプットできないので、はい、まあ、僕非常に宮崎さんのアイディアリスペクトしてるんですけど、はい、まあ、我々はじゃあそれに対してのリスペクトを形にして返していくとか叶えていきたいという思いがあります。あ、なんかそういうやっぱりあのバックグラウンドを聞くとさらにこのなんか製品がなんか尊いものに感じるというか、はい、やっぱり使ってみたくなったりとか、もう大切に使いたいとか思いますよね、はい、うん、そう思っていただけると嬉しいです ね、 ね、すごい素敵ですね。なんかまあ決して安いものじゃないので、はい、長く使っていただくためにはそれなりにこだわったものづくりをしなきゃいけないというところ、それが日本のものづくりの今後 の、 その生きていく道じゃないですか、はいはいはい、そうですよね。やっぱり日本の製品っていうのは、まあ、あの昭和の時代からやっぱりものづくりがすごく確かで、まあ、それが世界に行って、まあ、認められたところがあって、まあ、その血筋というかそういうのが脈々と今も続いてるっていう ね、はい、形を、ね、先ほども実はちょっと見せてもらったらめちゃくちゃ細かいところにこだわりを持ってて本当に目に見えないぐらいなものとかを、はい、本当にそこの製品の中に入れ込んでるっていうのは見させてもらってちょっと感動しました。ああ、ありがとうございます、はい、そう言っていただけて嬉しいです。いやーすごいですね。これなんか色がこれ違うのは、はい、これ違うんですかね。これそうですね、今ちょうどとか、まあ、このシルバーの、はい、ムクっていうカラーは、はい、あの我々製造してる栗原製機でしか展開してないちょっと限定的なカラー、はい、で今あのイベントで今回ワークショップっていう形で、はい、自分の好きなカラーを選んでこれを組んでもらうっていうワークショップやってるんですけども、はい、今回のイベントの初出しの色がこのちょっとゴールドがかったホワイトゴールド、はい、そうですね、はい、あとはこういろんなレッドとかブルーとか、はい、いろんなカラーを用意して今回、はい、すごいな、はい、なんかちょっとパッと見た時もね、本当にやっぱり作りはすごいんだなっていうのは、まあ、僕素人ながらも思ったんですけど、やっぱりこういう話を聞くと、はい、さらにやはりその凄さが分かったなと思って、すごくありがたい話というか、まあ、こういう話を聞く機会ってなかなかというかほぼないので。そうですよね、どうしてもその作る工場っていうのは今までは表に出づらいというか、はい、正直例えばメーカーさんから依頼を受けて作るものっていうのはメーカーさんのものなので、はい、我々製造業を勝手に見せたりとか、はい、それについて語ったりできないんですよ、はいはいはい、でもこれに関しては自分たちの技術を盛り込んだ自分たちの商品であるので、うん、まあ、だからこそ僕らが語って伝えていくっていうのがむしろできるし、はい、したいところ、はい、だから今回ポップアップイベントに来てるのはそれをやっぱり皆さんに伝えるために来てるのが一番大きいです。いや本当に今日来てよかったです、はい、いや本当にお会いできて光栄です。いやこちらこそありがとうございます、はい、
はい、じゃあちょっとまあ、時間もすごい少なかったんですけど、はい、その中でこのね製品とか、まあ、今も いろいろなものづくりについて教えていただきありがとうございました。はい、ありがとうございます。またちょっと買わさせていただきますので、はい、ぜひ使ってください。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。